コフタバランは、ランカサカネラン属の地勢の多年層。別名、フタバラン。根茎は短くて細く、ヒゲ状の根を持つ。茎は、緑褐色で細く、量があり、直立して高さ10から20センチメートルになる。葉は、茎のチューブに、無柄で2個が、体勢状につき、三角状人型で、長さ、幅ともに1から2センチメートルになり、先端は、二分頭で、 基部は、アサシン型となる。歯に毛はない。歯より、上部の茎には、繊毛があり、鱗型歯はない。キは6から8月。黄緑色の花を4から10個まばらにつける。ストは、長さ約1ミリメートルになる三角状卵形で、平けでする。学編は、長さ1.5から2ミリメートルの強調楕円型で、先端は、二部頭。側は強卵形で、 学編とほぼ同じ長さ。新弁は、くさび型で平ら開けし、長さ3から4ミリメートルになり、基部の両側に、社会する小さな裂編が1体ある。新弁の先輪に新列して、広く開き、裂編の先端は細く長く尖る。脂肪は膨らんだ楕円型となり、5本の緑色になる筋がある。日本では、北海道、本州、四国、 九州に分布し、阿寒帯から霊温帯の新葉樹林の臨床に生育する。国外では、州北極に広く分布する。小バラ蘭は、小二波乱の意で、旧双葉蘭族の中の多種と比べ小型であるので、小がつく。ありがとうございます。